シェラ皆さんこんにちは、二人パパのみっつんです。今回はカナタイムとのトークコラボ。みつパパがある相談を持ちかけます。トランスジェンダーの先輩として経験を語ってくれるかなたくん。性別移行のプロセスや費用、なぜみんなタイに行くのか、ホルモン治療の体の変化にホルモン治療はコンタクトレンズってどういうこと、カミングアウトされた側の対応や YouTuber としての熱い思いで語り足りない30分、最後までお付き合いください。それでは行きましょう。二人パパとカナタイムのコラボ後編、トランスジェンダーのリアル。前回の動画ではかなたくんとランチをしながらお話。かなたくんが元女子ということを聞いて、子供の時はフリッカだとびっくらこいた息子くんでしたが、本当は1本の予定だった動画。話が盛り上がりすぎて分けた今回は後半戦。みつパパがかなたくんに相談したかったこととは何だったのでしょう。ちょっと長めですが、もうこれ以上どこもカットできないというトークになったので、ぜひ最後までお付き合いください。みつパパがかなたくんに相談したいことがあるっていう、はい、最近それこそかなたくんに会う、前回居酒屋で会ったじゃん、はい、でその1日前にみっつんの直近の家族ではないけど親戚にあたって、僕もこう若い時から知ってる子が、僕より若い世代の子で、実はうちの妹どうやらトランスみたいでみたいな話をそうですよね、そう言われて、あ、そうだったんだって言って、で多分僕がこういうゲイでオープンにして活動してるから言いやすかったのかもしれなくて、まだ周りにはあんまり言ってなかったんだけど、みたいな。で、じゃあよかったら名古屋帰った時に一緒に会うみたいな感じでこう会っていろいろ話を聞いて、あ、そうだったんだねみたいな話をして、でその子の親とも話をして、でもみんなすごいなんだろう、アクセプトしてるっていうか受け入れてて、その子が今23ぐらいだけど、高校卒業する時にカミングアウトをして、で親もあ、そうなんだ、でもいいんじゃない、それでいいならっていう感じで、すごい今でも家族関係もすごいいいし、でもちろん本人の許可を取って今度かなたくんと動画撮るんだけど、なんか聞きたいことあるって聞いたら、いろいろ言ってきたから、なんかやっぱ聞きたいんだと思って、僕自身もさ LGBTQ とかってくくるけど、意外と隣の人のことって分かってなかったりするし、僕もなんかまだまだ勉強中の身だから、自分自身もその子の質問をかなたくんに、預かった質問をかなたくんに聞きながら自分もちょっと一緒に学べたらなと思っていると。僕でよければそういうところその子のことなんて僕言えばいいですかね、その親戚のその子が彼っていう言い方、彼でいい、もちろんそれはいいみたい。本人に聞いて、自分はやっぱり女性で生まれたけど自分は男性だと感じてるっていう子なので、それは僕も本人に聞いて、じゃあ男の子として扱ってもらった方がいいんだよねって言ったら、そうだって言うから、じゃあそうしようかって。で名前もハンドルネームみたいな感じで使い始めた名前もいいなと思ってるって言ってたから、今日はニックネームとして一回その名前でヤトっていう名前のやつがいて、ヤトさん、ヤトさん、はい、わかりました。でそのヤトから僕が質問を預かってるので、それをちょっといろいろ聞いていこうかなと思ってます。わかりました。じゃあヤトさんと僕は同じトランスジェンダーで、生まれた体が女性で気持ちが男性というところですよね。いわゆる FTM って最近では言ったら同じなんですけど、本当にあくまで僕の意見なので、全てこれが正解とかいうわけではもちろんなくて、あくまでこう参考にしていただけたらと。で、僕が取った選択肢のでお話しできることは全然お話しできるので、参考になればなと思って。そうですね。はい。二人パパ。質問なんですけど、まず彼が聞いてきたのは、ホルモン治療をしたいとか、やっぱ手術をしたい、性別適合手術っていうのかな、を自分の感じてる性別に合わせた体にするための手術、
の歯について、はい、それからその診断を受けるためにはどうすればいいかみたいなことを聞かれてるので、はい、なんか僕の場合は目標がもう戸籍上も男性として生きたいだったので、戸籍を変えるための手順を踏んでったっていうところで、日本の今の法律では戸籍変更までにすごいいろいろクリアしなきゃいけない項目が結構あるんですよね。世界的にはもうそれは必要なくなってるんだけど、必要ないって言われてるんですけど、まだ日本はそれが必要で、健康な体にメスを入れなきゃいけないという状態でしか戸籍を変えれない、ここは本当に必要なのかっていうところは問題な部分で、現状はそんな感じなんですけど、本当に自分の違和感がどこが強いのかっていうのを一回ちょっと向き合うのもいいのかなと思って、例えばですけど、声が低いのがすごく嫌だとか、例えばもう胸が本当に嫌だとか、もう多分いろいろコンプレックスがあって、僕は結構声と胸が嫌だったので、変化できる、これを変えるためには、胸は手術、胸の乳腺を取る手術なので、言うたら美容整形に近いものはあるんですけど、メスを入れるには変わりない、胸の大きさによって全然、これもまた全然違うんですよ、手術の方法も全然違うので、あとは声はホルモン治療で。女性から男性の場合は、低くなるんですね、男性ホルモンを打つと低くなるので、その方法があるっていうのは、まず多分その方法があるよっていうのを知るのがまず第一フェーズかな、やっぱり自分の気持ちとその自分の体が本当に一番大事だと僕は思うので、これからずっと生きていく体だし、だから、焦りすぎないっていうのは一つ大事なことなのかなとは思います。でもめっちゃわかるんです、気持ちが。僕は早くっていう、早く今のこの状況から脱したい、何か進展が欲しい、進んでるという実感が少しでも欲しいみたいな気持ちはすごくわかるんですけど、やっぱり体のことだから、メスを入れるってなったらもう戻れないので、そこはしっかりその自分の意思も自分の気持ちも向き合って、専門家と一緒にね。そうですね、いろんな選択肢が今はあると思うんですよ。別に戸籍を変えるのが正しいことでもないですし、変えないままでトランスジェンダーでいらっしゃる方もいるもんね。もちろん男性として生きていく、自分は男性だという意識だけでも全然それが一番自分にとって過ごしやすいのであれば、それでも全然いいと思いますし、でも日本で今それが過ごしやすい環境の社会なのかと言われると、あんまりそうですよね、それでも生きていけますよねと強く首を縦に振ることは僕も正直できないなという現状はやっぱりあるな。やっぱトランスジェンダーの方が生きづらいとされてる世の中はまだまだ全然あるなとは思います。じゃあ神田君自身は、もしかして知らない方、カナタイムをね見てる人はみんな知ってると思うんだけど、神田君今30歳で、その俺が相談を受けた子は23歳なんだけど、神田君の年齢的にいつぐらいからホルモンを始めて、いつぐらいに適合手術を受けて、戸籍をいつ変えたみたいな話を聞いてみた。わかりました。僕がよかったらアイスも食べてね。そうですそうです。溶けちゃう。その当時性同一性障害という言葉なんですけど、今は、性別違和とか性別符号っていう名前に変わってるんですけど、そういう言葉があるっていうのを知ったのが高校2年生、女子高生だった時に、こういうものがあるんだっていうのを知った時に自分の状況と一致した、初めてそこで自分の、心と体の性が違うっていうのを、言語化できたのが17歳。それだけでも大きいよね。自分はなんか分かんないっていうのが一番不安になったりするもんね。そうなんです。でそこからいろいろ調べていって、戸籍を変更できるというのを知ったのが、大体20歳ぐらいの時で、決意したのは、22歳ぐらいの時。もうその間に、葛藤としてはもう一度女性として生きていくという決断をした時もあったんです。もう女性として生きていかなきゃいけないから、その言葉を知ったことがゆえに、もう僕はもう女性として生きていかなければいけないになっちゃったんですよ。もう言語ができちゃったゆえに、そうやって生きていくしかない、この社会ではそうやって生きていかないと生きていけないんだみたいな感じた瞬間もあったんですけど、治るみたいな感覚だった。いやもう隠して生きる、そっちね、もう隠し通す、
世の中的には受け入れてもらえないことだみたいな、本当にもう自分に意識が向いてるんですけど、そういう状態の時もあったんですけど、で、周りのおかげもあってあなたはあなたでいいじゃんっていうのがすごい、自分らしく生きようみたいな。で22歳の時に決断して、23歳から、ホルモン治療を始めました。ホルモン受けるってことは病院に行ったってことだよね。そうです、病院に行って、その時に、診断も受けて、23歳の時にそうですね、診断とホルモン治療を。どういう病院に行くの？精神科に行って、診断されてとかで、いろいろ病院によってやり方が違うと思うので、診断までですごい時間がかかるとかもあると思うんですけど、僕は結構割と早く診断していただいて、そこから、手術をするのにお金が必要なので、お金を貯めて、約2年後の25歳の時に、性別適合手術を受けて、そこで、戸籍を変更しました。なので25歳ですね、変更したのが。そうか。でも長かったですね。やっぱ自覚したのが17歳で、戸籍変更を終えたのが25歳なので、今思うとその時期って結構かけがえのない。そうだね。人によっては大学で青春を謳歌してっていう、そうなんですよ。みんなそうですけど、この時期って結構自分にとって思い出がたくさんあったりだとか、人との関わりとか自分ができていく時間だったりすると思うんですけど、その時期を僕はその性別の悩みで結構埋まってしまっていたっていうのは結構正直あったなと。それよりも大切なことが進めたいっていう感じだったんだもんね。なんか当時の意識としては、もう男性として生きていけないなら、正直生きている意味がないまで来ちゃったんですよね。自分らしく生きれないところにやっぱりその性別が関わってくると、やっぱりどうしても避けられない、なんかどこ行っても男女とか性別が関わってきてしまうと、もうずっと自分に嘘をつき続けてるような状態で、そうすると自分に嘘をつき続けるってことは自分の存在を否定し続けることだから、誰かに何を言われるというよりも、僕もトランスとは全然違うけど、やっぱり自分を隠し続けること、自分を偽っていくこと、他人に対してなんだけど、社会に対してなんだけど、それが結局自分を自分で傷つけてるような状況になっていくし、その中にいる時って気づかないから、知らない間にどんどん病んでいくというか。そうなんです。なんかもう全部自分のせいにしちゃってて、そこには絶対自分のせいじゃないこともたくさんあるんですよ。いやもう本当そうだと思う。今となってはそう思うよね。もう本当にこれってもう社会の問題だよねって。本当そうあなたの問題じゃないよねって今わかるんですけど、やっぱ当時やっぱ20代前半とかはもう目も狭いしね、コミュニティも狭いですし、なんかもう本当にがむしゃらになってた時期だし、自分に向いちゃう気持ちが向いちゃう時期だったんですけど、僕はどっちかというとその時期があったから今があるとは思えるんですけど、ちょっとなっていいなら楽しみたい、青春したかったよねっていうのもあるし、そのお金、費用にかかったお金を別のところに使えるなら使いたかったなとかは思ったりはしますね。本当だよね。今それで費用の話が出たけど、2人パパだよね。今それで費用の話が出たけど、もらった質問の中で、日本でも性転換手術、正確に言うと性別適合手術ができるかっていう質問があったんだけど、かんたくんはどこでやったの？僕はタイで受けました。で日本でも胸も下も？胸は日本で、その性別適合手術と言われる子宮卵巣を取る手術、生殖器に関わるところだよね。取るのはタイでやりました。でなんで皆さんタイに行かれるかというと、やってる病院がそもそも少ないのと、症例数がそこまであんまり多くない、別に技術がどうこうというよりかは症例数が少ない、経験値が高いってことだよね、タイの方。そうなんですね。タイはやっぱり全世界からやっぱり集まってくるので、かなり症例数が多い。あと日本から行くとですと、料金がやっぱり差がある、物価の問題で。
僕の場合、変更のその性別適合手術だけ、子宮卵巣を取る手術だけだと約100万ぐらいです。タイで。でそれが全部込み込みですね。タイの滞在費、ホテルとか、大体1週間ぐらいいるのかな。それを全部込み込みで約100万ぐらいです。そういうのをこうなんのかな、助けるというか、コーディネートしてくれる会社さんもあるよね。あります。当事者の方がいたりとかね。なので全部飛行機代とかホテル代とか込み込みで約100万っていうので考えていただければ、僕の場合ですけど、そしたらちょっと実現ができそうな感じはする。ちょっとこうお金を貯めるのもそうですね。まだ貯めれない額ではないので。ちなみにそのホルモン治療を最初に始めたっていう話で、ホルモン治療も始めたいっていう話を言ってるんだけど、本人もホルモン治療も保険適用が今できる。ホルモン注射なんですけど、ヤトさんの場合、は今そのホルモン治療をするってなったら全部実費になります。月に何回ぐらい？それもホルモン治療の、薬、ホルモン治療の、種類によって違って、注射タイプとか、錠剤タイプとかいろいろあるんですけど、主に注射で、一番一番こう流通しているものが、1ヶ月から、2週間から1ヶ月に1本大体3000円ぐらい。実費で？実費で。じゃあでもそれが継続するってなるとね。で僕が今使ってるのが半年に1回のもので、注射なんですけど、それが3万円。種類が違うからそれだけ違うんだ。そうなんです。で薬の作用が、ちょっとそのホルモンの作用がちょっと違うのが、その1ヶ月にとか2週間に1回打つとホルモンバランスがそれだけ乱れるっていうことなので、やっぱ皆さんも多分ご存知だと思うんですけど、ホルモンが乱れるとやっぱ気持ちの浮き沈みとか体調にも出やすいというのが一つデメリット、でもちょっと安い、で、僕が今売ってる半年の1本は、波が緩やかなんですね。そうか年に2回だからその乱れる時期が2回で済むみたいな。そうなんです。なので体に、合う合わないはもちろん個人差なんですけど、僕は負担が少なかったので、そっちにしてると。それが自分の体に合うなっていう、そうです。でもちょっと高いよねっていう。年間6万なんで。そうだよね。でもしかもそれをさ、これから先もずっとってことを考えるとね。そうなんです。やめちゃうとやっぱり、僕の場合はですけども子宮卵巣がないので、ホルモンの分泌がもうほぼない状態なので、打ち続けなければ、それこそ更年期障害的なものになるので、そこはやっぱり打ち続けなきゃいけないっていうのはあります。でもそのホルモン治療を始めるとどう体が変わっていくかっていうのが気になってるらしいんだよね。なるほど。すごい変化だけお話しすると、声が低くなる。で、FTM の場合、ね、そうです。僕の場合なので、女性から男性に FTM の場合なんですけど、声が低くなる。で、体毛が濃くなる。で、ちょっと体が筋肉質になりやすい。で、あとは肌質がすごい脂が出やすくなる。で、あと大きな変化が、生理が、止まるわけじゃないんですけど、来にくくなる。やっぱ特に FTM の方で生理が来る時が一番辛いっていう方も多いよね。そうなんです。そこがやっぱ一番体の変化で大きいのが多分生理が、止まる、全く来ないわけじゃないですけどほぼ止まるのと、声が低くなる、ここが多分大きく、自分の体の変化かなとは思います。大体これがメインでイメージしやすいのが生まれた時から男性の方が、第二次成長というものが来るじゃないですか。そこで変化が起きることが大体12、3歳、4歳とかだがなんかそれに似た変化が起きるみたいなイメージですね。そうだよね。なんか難しいところがさ、その WHO でも世界的にも二人パパそうだよね。なんか難しいところがさ、その WHO でも世界的にもそのトランスジェンダーということ自体が、なんだっけ、ジェンダーディスフォーレ性別違和感とかいう言葉に置き換わってきたりとか、いわゆるその
病気ではないっていうそうですね、風になってきてるじゃない、はい、もう病気にしたことでそのサポートが得られるというか、その保険が得られるっていうそのジレンマはある。神田君は個人的にはそこはどう思ってる？病気にしてほしくないとか、病気にしておいた方が当事者もメリットあるんじゃないとか、いろんな意見はあるとは思うんだけど、そうですね、まあ正直個人的には病気ではないとは思います、本当にそうだっただけっていうなんかもう本当にそうだった、僕も別になんかそれで困ってることって、やっぱ社会的なこと、周りとの環境の関係性だったりとか、自分の体に違和感があるっていうところなので、その僕結構その両親が耳が聞こえないというところで、障害を持つ人が近くにずっといる状態なんですけど、やっぱり障害ってその社会がそれに追いついてないから生まれる、社会が勝手にレッテル貼ったみたいな、そうなんですよ。だから言うたら僕めっちゃ目悪いんですけど、コンタクトがない時代とか眼鏡がない時代ってこれも障害だったわけじゃないですか。でも今僕もう外すともう何にも見えないんですよ。すっごい瓶底眼鏡みたいなのしてるよねたまに動画でね。もう本当に何も見えないんですよ。だからこの状態って多分昔だったら障害とかそうだよね。けどやっぱ技術が発達してで社会がこう今順応してて、障害でもなく普通に生きるそういう技術もあってっていうのなのかなとか思うので、正直そのトランスジェンダーを障害にしているのはその社会の問題じゃんって僕は正直思っちゃいます、本当に個人的な意見で。でも今の現段階でそういうことにしといた方がことが得られる、分かってもらえるみたいなところがあれば、それがまだ過渡期なんだとしょうがない本当に徐々に変えていく、いきなりスパッて変えられないので徐々に変えていくという部分ではまだ今は変わってる段階だからという気持ちで見ているという感じですね。でもだからこそこう YouTube とかで発信することがすごい大切だと僕も思うし、ありがとうございます。全ての人ができるわけじゃないじゃない。そうなんですよね。大っぴらにしてさ、そうですね。なんか少しでもでもこれもすごい長くなっちゃいますけど、当事者が2人パパでもこれもすごい長くなっちゃいますけど、当事者が傷ついてすごく声を上げて、戦い続けてきた結果だと思うんですよね。今すごい昔から僕が生まれる前から多分戦ってきてくださった方がいて今の現状だと思うんですけど、少しでもこれが少なくなっていけばいいな、当事者が分かってもらうためにすごく分かりやすく言ったらマジョリティの人たちにすごく分かりやすく噛み砕いて少しずつ伝えるフェーズもなくなってほしいなとは思います。本当だね。でも今はその段階なんだろうなと思うんですけど、少しずつ変わっていってほしいなとは思いますね。本当個人的な気持ちですけど。いやでもその個人的な気持ち大切じゃないですか結局自分が何をしたいかって、やっぱりでも今かなて君が言ったのと僕自身が発信をずっと続ける理由も全く同じところにあって、全然その困りごとっていうのはトランスジェンダーの人とゲイの人と全然違うんだけど、でもやっぱりその根底にあるのはその当たり前、社会の当たり前にはまれなかった時に、悪者にされてしまったりとか、怖いものみたいな。そう特に今の時代だとトランスの人だとやっぱその特に最近感じるのはフェミニストの一部のフェミニストの方のトランスバッシングとか、そこら辺っていうのは本当になんていうかな、みんな自分それぞれの個人がいい社会にしようと思って活動してるんだけど、結局そこで誰かを排除しようとしてたら意味ないじゃんっていうのはすごい思うけど、難しい話になってるけど、そうですね。それはね、僕もすごいこう見ててやっぱちょっと苦しくなるところではありますね。特にその、MTF の方がより排除されやすい今現状が
やっぱり日本だけじゃないのがある。MTF は特にトランス女性ともね言われる。トランス女性っていうのもあれだよね、女性なんだからっていう。それも僕もね、なんて表現していいのかなって自分でも迷うんですよ。自分がトランスジェンダーですって、自分がトランス男性ですっていうのはいいんですけど、その方のことを僕がトランス女性ですって呼んでいいのかなとかも、そもそもまあ女性だしみたいな感じで思ったり、どうしても言葉の問題でそれを説明しないと話が分かんなくなっちゃうからそうやって言うんだけど、ね、そうなんです。でもやっぱそこら辺の問題って本人にとってはすごく大事なことだと思うんです。自分のがトランスジェンダーだっていうことは、その方にとってはすごく大事なことだから、もしお話をされる方とかお話を聞いている方とかは、そこはその人の大事な部分なんだなっていうふうに話を聞いていただけると僕はいいなとは思います。なかなか僕自身もその矢とかそういう話をしてきた時に、なんか割とトランスの人とお会いしたことも何回もあるじゃん、はい、こういうことしてるから、はい、だけどまだ若い、まだちょっと悩んでる最中にいる子に対して、めっちゃ怖かった。ちょっと生まれたての赤ちゃんを抱っこするようなどうしようみたいな。そうだからまあ本人に、でも一番はまず本人に聞くことかなと思って、そうですね、なんか勝手に男って呼ばれたいんでしょっていう決めつけもしたくなかったし、そこはやっぱり対話をなんか特にオフラインでというか、リアルでちゃんと会話をして聞いていく、丁寧に時間をかけても聞いていくっていうのが大切なのかなって今回思ったんだよね。そうですね、本当になんかそれはもう大前提としてというか、本当に三つさんの聞き方で僕はいいのかなと思って、じゃあこうなんでしょうはもう本当に自分の先入観トランスだからこうでしょって言ったらそれもすごいバイアスそうすごいなので、じゃあこういうことなのかなとか、どうしたらいいかなみたいな、本当にこっちの、判断を相手に押し付けないだけで、もう全然違うと思いますし、僕もやっぱり今までじゃあ元女子だったら女の子の気持ち分かるんでしょうもうあるあるだからすごいゲイにも言うもんねゲイは男の気持ちも女の気持ちも分かっていいなとか言われるけど、分かんないし、分かんない、人の気持ちは分かんないから別に性別関係なくだよっていうのが、僕は今すごい聞かれることも多いし発信してることで、言い慣れてますけど、やっぱり初めて相談した相手にそれを言われてしまうと、言わなきゃよかったみたいなところになるとやっぱりそこからなんかまた一歩心を開くのにすごく時間がかかったりするから、まずそのカミングアウトとか話をしてくれた場合は、じゃあどういうことなんだろうとか聞いてあげるのが本当にいいと思います。なんか本当に自分の価値観で話さないというのはすごく大事な、これって別にLGBTQ のことじゃなくても一緒なんだよね。皆さん多分できてると思う。人間関係みんな本当はそのはずなんだけど、なんかでもそれになると皆さんどうしたらいいんだろうって思っちゃうのも分かるんですけど、本当そもそもただ人間関係の中で自分の気持ちを押し付けたら、その相手はもしかしたら嫌な気持ちになるかもなそれだけでいいかなと僕も。その人と対その人とコミュニケーションするときは、なんかそれくらいの気持ちの方が構えすぎないでお話できるのかなとは思いますね。そうだね、なんか特別な人って僕もやっぱゲイっていうゲイという文脈で話をすると特別な人って思われがちだけど、だからいかに特別じゃないよっていうことがね伝わればいいなと思うし、カナダ君の YouTube もそれをずっと見てるともうみんな忘れちゃうじゃん、元女子ってことを。元女子って書かないとみんな忘れちゃうぐらい。でもそのヤトのお姉ちゃんから最初連絡もらったんだけど、ヤトの言ったけどさ、ヤトのお姉ちゃんはもうカナタイムのもう大ファンで嘘でしょアウドみたいな。なんかこの前居酒屋行った時もポイント稼ぎたい親戚のおじちゃんみたいな感じでさ、これちょっとビデオメッセージ全然お願いしちゃったんだけど、ありがとうございます。でも僕も本当ご縁があってこうやって話を聞かせてもらって。ありがとうございます。でも僕も本当ご縁があってこうやって話を聞かせてもらって、
勉強になったし、本当に知れば知るほど自分の知らないことってこんなにまだあるんだな。いやもう僕の方こそですよ。なんかいろんな確かにその視点もあったなっていうのは本当に2人パパのチャンネルを見てるとめっちゃ広がるんですよ。本当になんか僕もやっぱその LGBTQ とのことを発信してる身ですけど、本当に知らないことって本当にたくさんある。やっぱトランスジェンダーでしかも自分のことしか分かんないからなんか一応いろんな方を見て発信してるつもりだけどもっていうところがあるので、なんかこうやってお話できて本当に嬉しいです。いや本当に俺もずっとこうスウェーデンに住んでるから、普段はずっとオンラインベースでいろんな人とコミュニケーションを取ったりとか、コラボをしても割とそういうオンラインとかいうことが多かったから、今回こうやって直接お話ができてコラボができてやっぱ対話ができてってなった時にやっぱ時間はかかると思うんだよね。で面倒くさいって思っちゃう人も多いと思うんだけど、そこをやっぱり面倒くさがらずにいろんな人と話をしたりとか、聞いたりとかすることでどんどん自分のなんか気が楽になるんじゃないかな、もっと楽しい毎日が送れるんじゃないかなって思ったり。やっぱりそのコロナ禍のせいで会話が減ったと思うんですよね。やっぱりだからこそその相手との会話、自分を押し付けず意見を聞く、相手の気持ちを聞くみたいなところがより大事なのかなとは思います。それはもうその LGBTQ 関係なく、そうだね、皆さん多分対人関係で悩まれることも疲れる人も本当に多い、多分多いと思うので、皆さんの方がご存知だと思いますそうね、だからすごい本当に勉強になりました。質問大丈夫ですか？質問ね、もう大丈夫。はい、ということで今日はたくさんカナダ君にお話を伺いました。こちらこそありがとうございます。カナダ君の方でもコラボの動画出してもらってよろしくお願いします。概要欄にねそちらの動画も貼っておくのでよろしくお願いします。見ていただければと思います。はい、ありがとうございます。ということで今日はカナタイムのカナダ君に来てもらいました。最後うちの動画ではヘイドっていうのを、今日は2人で最後、挨拶したいと思います。また高評価ボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。また次の動画でお会いできるのを楽しみにしています。ごきげんよう。せーの。ヘイドー。